ウラジーミル・ナボコフ。ウラジーミル・ウラジーミロビチ。ナボコフ。ロシア語、英語。1899年4月22日。ユリウス歴4月10日から1977年7月2日。は、帝政ロシアで生まれ、ヨーロッパとアメリカで活動した、作家、詩人。少女に対する性愛を描いた小説、ロリータで、世界的に有名になる。昆虫、林種目学者。 シスプロブレム作家でもある。アメリカ文学史上では亡命文学の代表格の一人である。ウラジミール、またはブラジーミルナボコフと表記されることもある。ロシア帝国のサンクトペテルブルクで貴族の家に長男として生まれた。50人の使用人に囲まれ、非常に裕福な環境で育った。ロシア革命後、1919年に西欧へ亡命する。同年、 トリニティカレッジに入学、動物学やフランス語を専攻し、サッカーチームのゴールキーパーも務めた。1922年に大学卒業後、ロシア移民が多く住むベルリンに落ち着いていた家族と合流。同年、父親が暗殺される。文筆や教師などの仕事をはじめ、1925年に同じくベルリンに亡命していたユダヤ系ロシア人のベラと結婚。 1934年には息子、ドミトリを設けた。パリの生活を経て1940年に、渡米。1945年に、アメリカに帰化した。ロシア時代より死をかけ始め、ベルリン、パリで、シーリンの筆名でロシア語小説を発表。ロシア亡命文学界において高い評価を受ける。パリ時代の終わりから英語で小説の執筆を始める。渡米語は、 コーネル大学等で、ロシア文学、ヨーロッパ文学を講ずる傍ら、英語で創作活動を続ける。1955年に、小説、ロリータの出版により、国際的に著名な作家となり、1959年に、スイスのモントルーに移住、生涯執筆活動に専念する。自作の英語作品のロシア語訳、ロシア語作品の英訳、教訳にも携わった。 1961年から、レマンコハンにある老舗高級ホテル、モントルーパラスに、夫婦で暮らし、執筆の傍ら、蝶の採集やテニスにも多くの時間を割いた。臨締め研究者としては、ハーバード大学とコーネル大学の研究所で、シジミ蝶の分類学的研究を行っていた。ナボコフが集めた約4000の蝶の標本は、前述の大学のほか、アメリカ自然種博物館、 ローザンヌのスイス動物学博物館、セントペテルスプルクのナボコフ博物館に寄贈されている。また趣味でチェスプログレムを作成しており、ポアムズプログラムズやディフェンスなどチェスに関連した作品を複数残している。一方で、ナボコフにとって音楽は、イライラする、オタの連続に過ぎず、音楽不能症、質音楽症で、全頭洋のある部分の結合が欠けているという。 父、ウラジーミル・ドミトリエヴィチ・ナボコフはロシア時代、自由主義派の有力な政治家だったが、ベルリンに亡命を、政治集会で暗殺された。弟セルゲイは一歳下で、同性愛と反ナチス的な言動を理由に、強制収容所に送られ、ハンブルク近くの収容所で病死した。妻も、ユダヤ系の亡命ロシア人で、ベルリン時代に知り合い、1925年に、結婚した。 当時、ロシア貴族がユダヤ人と結婚するのは珍しかった。ベラも作家志望だったが、結婚後はナボコフの秘書役に徹した。ナボコフはすべての作品を彼女に検定している。彼女は青白い炎をロシア語に翻訳した。ナボコフは青年時代から反ユダヤ主義を憎み、高校時代の親友の二人がユダヤ人だったなど、生涯にわたりユダヤ系の友人。 四季が多く、晩年は、ロシア系ユダヤ人の複数の教会に寄付してもいた。ナボコフの祖,祖父が、キリスト教に改宗した、ユダヤ人であったとする研究もある。息子、1934年から2012年も父の、著作をロシア語から英語に、また英語から、イタリア語に翻訳、父をめぐるエッセイなども表している。その他、オペラ歌手、登山家、 レーシングドライバーとしても活躍した。代表作は、ロリータや、たもの、セバスチャンナイトの真実の生涯、青白い炎、自伝では、記憶よ、語れなど。小説の他にも、詩、戯曲、表現など多方面で活躍。翻訳者としても1923年には、不思議の国のアリスのロシア語訳、不思議の国のアーニャ、1964年には、プーシキンの、 エブゲーニー・オネーギンの英訳、本編の訳の2倍にもなる膨大な注釈を出版している。文学的な仕掛けとがに、遊び心に富んだ極めて技巧的な作家という評価が世界的にも定着しており、その難解さと言語遊戯にあふれた作風にもかかわらず、ロシア時代の作品の多くはナボコフによる英訳版からの重役とはいえ全ての作品が日本語、訳されており、 また直訳、重訳の差の問題などから、複数の日本語訳書が存在する作品も少なくない。自作の英語、ロシア語翻訳も手掛け、大賞を問わず改作を多く言った。特に英訳がなされたのは60歳以降であるため、米国で成功するための妥協が見られる一方、共産主義を容認する西側の知識人らを揶揄する文章を過失した作品もあり、その 翻訳の過程で新たに生まれた、生まれ変わった作品も少なくない。楽しくご覧になりましたら、購読と良いです。クリックしてください。